HP バナナって美味しいね。柔らかくて食べやすい。甘いけど甘すぎない。何本でも食べられるよ。何？ HP バナナの CM 入ったよ、いきなり。はい、宿屋に到着。お、スキルレベルアップ。デュワデュワ。お、レベル6好きなのかな。二人は手助けを覚えた。相手の行動を手伝っていろいろ効果をアップさせる。いいね。大事よ、助け合い。はい、続けます。そんなびっくりした顔せんでも。ん？なんだなんだ。アイノとサッちゃんが。なんか二人で筋トレしてんだけど。日々の鍛錬が世界を救うトレーニングだ。うおー。二人の絆が強くなった。お、いいねいいね。スキルレベルアップ。デュワデュワ。好きなのかな？お、助け合いっすか。手助けを覚えた。相手の行動を伝っていろいろ効果をアップする。さっきと同じくやね。はい、それじゃあみんなにね、食事をお任せで。バンシーの涙。さっきのバンシーの涙大丈夫だよね。ゆうかさんがちょっとゆうかさんがちょっとよろしくない結果になったけど。はい、そしてゲームコーナーでルーレットを。おかしなマイクが欲しいですあ、でも割合的には手に入りそうやけど、どうやろうね。さっちゃんの新たな武器が、お、これは旅行券か。ペア旅行券 A クラス。どっちに行ってもらおうかな。じゃあとりあえずここ適当に選ぶ。ほ、ここキャンディーさんとゆうかさん。それじゃあバカンスへレッツゴー。行ってらっしゃいまし。まあ一応今同じ部屋の2組はどっちも同じぐらいの、まあ、どっちも同じ好きでやってけん、どちらが行っても大丈夫でしょう。2人は旅行を楽しんだ。楽しかったね。ねえ、いいないいな私も連れて行っていただきたいわ。はい、それじゃあお小遣いをあげれるかあげられるのか。あー、あげられない。あ、いいね、キャンディーさんだけに。キャンディーの杖、キャンディーの杖やってめっちゃいいやんはい、じゃあとりあえずまだ何もあげれんっぽいけん出発していこう。はい、このメンバーで。お、これはお城へ。ほい、そして、あ、どうもどうも。真面目な兵士田中英二、入れてくれてありがとう。ここはトララ王の城です。私巻き舌ができないんだ失礼ないようご注意ください。ゆるい兵士お粗末。王様は毎日毎日食べてばかりだよ。この国は平和だからやることないんだね。今は平和じゃないということが分かっていないのかいや、もうほらフルーツ盛られてるもん。よく来たな、旅のものよ。しんどそう。ちょ、お月の者たちを助けてあげて助けてあげて。王様はトラララララ。わしに何か用かな。最小の町が大魔王に。聞いてます顔を奪う大魔王だと。プ、そんな奴がいるわけ。そんなことを言ってたら取られるんだよただ助けて。ほら、そんな食い意地ばっかり張ってるから王様の顔が奪われてしまった。これで大好きな肉も口がなければ食べられないだろう私が悪役みたいな。結構遠くまで飛ばされたね。王様を助けに行きましょう。助ける二人ともなんかめっちゃスーンとしとるけどね。支える兵士左三図。私の任務はただ一つ、王様を支えることです。何があっても支えますよ。支えてます支えてますかね。はい、そして、ちょ待って、違うよ、君じゃないよ。何回なんだよ。ちょ、君、支える兵士右デスアイ。
王様を支えるため体の鍛錬は欠かせません。腰を痛めたら大変ですからね。こういうのってなんか顔どういう風に作っとんやろ。めっちゃなんか謎なんやけど。何？入っちゃダメみたいです。なぜそれ見えてないはずやろ。どこからどう見えてんの？謎なんだけど。はい、そしてなんかまだまだ遠いよね、王様の顔まで。行くか。めっちゃその話好きだね。え、歌じゃない今の。鼻歌じゃない。 HP バナナって美味しいね。柔らかくて食べやすい。甘いけど甘すぎない。何本でも食べられるよ。何？ HP バナナの CM 入ったよ、いきなり。え、何何何何だったの今の。何アピール？びっくりしたんやけど。お、新たなの来た、モグラ。かわいい。顔が、え、でもなんか目が怖かった。かわいくなかった。かわいくなかった、あんまり。怖いよ。お、でもモグラはあれだよね。バンシーより弱いんやね。なるほど。嬉しい。おはよう、世界。いいね。楽勝だった。もうだいぶ楽に戦えるようになってきたかと思う。さっちゃんどんな気持ちかな。何どうした。どうした。お、何。お、ゆうかが飲み物を拾った。危ないかな。お、ゴミ箱に捨てた。いい心がけだ。いやだってね、落ちてる食べ物ですらあれやのに、落ちてる飲み物とか絶対嫌やん。なんか嫌じゃない。食べ物以上に嫌じゃない。やってきたよ、ゼリーとモグラ。ゼリーは常に大量に現れるのかい。キャンディーすごい。お、褒められて上機嫌。いいねいいね。仲がいいのはいいことだと思うよ。モグラは基本的にあれなの、みんな釣り目なの。なんか怖いんだけど。お、スキレベルアップ。好きなのかな。お、二人はお見舞いを覚えた。安全地帯で休む相手を元気づけて回復効果をさらにアップ。いいね。これで早めに戦闘に復帰してもらえたら愛の大活躍。わー嬉しい、ありがとう。あー、よそ見しないで、慎重なはずなのに。あーまあでもダメージ1だからね。みんな愛してるよ。みんなさっちゃんが大好きに。お、頑張れ。全員一気に行けたかと思ったけど、そこまでは行ってないか。お、初めての好き行動、手助け。私も手伝うよ。あ、そこ。そこか。攻撃かと思ったよ。お、いけー、空振り。せっかくのいい気分が台無し。台無しだよ。あー、なんだあっち。あの左側のモグラはめっちゃずる賢くない？でも正面向いた時ちょっと可愛かった顔。可愛さしか見てない。お、いけいけ。さっちゃんにいいとこ見せたい。イエーイ、ポジティブに行こう。ポジティブ大事。やったね。お、そろそろ宿屋に到着。さ、今度こそ、でもお金あんま貯まってない気がするな。はい、それじゃあ料理をお任せで。お、ゆうかさんがあのチーズケーキを。いいなー、やっぱり美味しいんやろうな。チーズケーキ、よきよき。はい、それじゃあゲームコーナーでルーレットを。潮風の装束が欲しいです。いやもうほら、帽子と服の割合がね、どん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 高くなっていきようやけん、あえてそこを外すことなく、もうそこを行きましょう。お、いいぞ。これゆうかさんやろ。帽子と服、潮風の装束ゲット。やったね。はい、じゃあこれゆうかさんにあげましょう。色、あ、これかわいい。はい、水色で。はい、それじゃあ
お金あるかな。お小遣い503。あ、でもあ、買えない。うわー、両方とも若干足りないっていうね。つら。よし、ということで進みますかね。迷子の森行くかー。まあ私普段でもね、その辺でも迷うから。迷子の森とか実際に入ったらもう二度と出てこれんような気がする。手伝うね。いいね。これがね、見た目にもちゃんと見えたら面白いんやけどね。手伝い夜風なところが。見た目なんか普通に横で立っとるだけやけんな。お、いいぞいいぞ。余裕だね。このホイっていうのはさ、私全然自分で設定したわけじゃないんやけど、ちょうどいい感じよね。私に合った感じ。お、ジョーバンシーの涙。同じバンシーの涙なら大丈夫なのだろうか。どっちに進む、上か下か、上に行こう。行くぜ行くぜ、泣き言言わないの。お、空気が美味しいね。美味しく感じるのはね、木から出る匂いのせいなんだよ。そうなんだ。でも木の匂いってなんかめっちゃいい感じするよね。あの木製の家具とかめっちゃ思うもん。お、どっちに進もう。よし、上へ上へ向かっていこう。愛の機嫌悪くないよ。え、全然悪くないよ。しんどい。何、疲れたんじゃないかな。多分。お、ちょっと待って、準備中。準備してる間に他の子がやっつけちゃうよ。いいのか、嫌そうにするな。お、避けて。いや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 、言われてから攻撃するまでに、攻撃されるまでに結構時間あったけどね。お、いいぞ。おはよう世界。あ、やっつけれてなかった。ゆうかさんが次に攻撃するまでに全然やっつけれてなかったよ。ポジティブに行こう。そう、やっつける気満々やったのにな。ああ、アイラの体力が何気に危ういんだけど。防御力が少ないんかな。え、ってか、あー、そっかそっかそっか。汗かいちゃったよ。ちょ、あれやね、防具とかをいろいろと揃えていきたい。攻撃力は結構上がってきたはずなんやけどな。お、大きい宝箱。鋼の剣が入っていた。やったね、これ私やろ。イエーイ。はい、持ちましょう。攻撃力が上がっていく。キャンディー、グッジョブ。なぜ？あ、そして小さい宝箱。ゲーム券を1枚ゲット。やったね。これ次のとこでもね、また、スロットをいっぱい回さなきゃ、スロット？ルーレット。ルーレットをいっぱい回さなければ。戦士の武器、剣を5種類集めよう。達成。達成できたらなんかくれるとかあればいいのに。お、なに？誰かのとこ行きたい？さっちゃんの部屋に行きたいな。お、キャンディーさんがさっちゃんの部屋に。全然いいっすよ。行きますか。はい。プレゼントを買ってきた。お、優しい。買いました。受け取って。キャンディーはさっちゃんにプレゼントをあげた。くれるの？お、中身は？水晶玉。お、いいやん。なんか、綺麗。なかなかのものだ。誰目線？なんで上から？さっちゃんはまあまあ嬉しそう。水晶玉か。でもなんか持ち歩くには重そうな感じするよね。お？さっちゃんの好きなアイナがこっそり見ていた。ストーカー。悔しい。アイナはキャンディーに嫉妬した。キャンディーさんとも仲良くしろよ。そうすればいいんだよ。とりあえずほら、ね、ゆうかさんと同じ部屋に入っておいて。はい、料理をお任せで。お、みんなご機嫌。やったね。さっちゃんはなんなら飛び立った。飛び立ったよ。はい、そして、ゲームコーナーでルーレット。
よし、来い。これは経験値が欲しいね。経験値そこそこが欲しいです。ボロボロはちょっとあれだから。あー、待って。お、ペア旅行券。やったね、ペア旅行券 S クラスゲットー。さあ、これで。は。キャンディーさんとさっちゃん。それじゃあバカンスへ、レッツゴー。いってらっしゃいまし。いいね、いいね。楽しんできて。ああ、花火が上がっている。二人は旅行を楽しんだ。すっごく良かったね。うん、夢みたいだった。夢の国。お、スキルレベルアップ。次も速攻で上がりそう。ちょっと気になる。二人はアドバイスを覚えた。相手が狙われた時に声をかける。うまくいくと攻撃をかわせる。いいぞ、いいぞ。連携プレイをね。はい、それじゃあ。みんなお金は、お小遣いはどうでしょう。あ、みんな武器がね。じゃあキャンディーさん、キャンディーの杖、よし、買っておいで。おお、やったね。かわいい。この杖めっちゃかわいい。いいね。なんだ、写真撮ってしまった。はい、これ持っていこう。いいね、いいね。武器かわいいの、いいね。はい、そして、さっちゃん、おかしなマイク、これは、足りない。え、じゃあ、ゆかさんも足りんやろ。あー、ですよね。はい、ということで、じゃ今回、この辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださって、ありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、Twitter フォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。いや、王様としてね、出てきてくれたトライアングルさん、速攻で顔がなくなったんだけど。早くね、助けに行ってあげなければ。